こんにちは。こんにちは。白水着のアクアと黄水着のレオです。どうも、ちょうちるチャンネルです。今日もやります。第6回イカワングランプリ。そして今日も団体戦です。10杯釣れたらミニストで好きなスイーツ、20杯釣れたらウオベイ、30杯釣れたらミニストとウオベイで、40杯釣れたらなんとカルビ大賞。頑張りましょう。お願いします。どうか釣れてください。こんなイニング追ってで雰囲気はダメだね。頑張ります。夜が勝負だよな、きっと。今来たばっかしっていう人釣ってたね。しかも2杯も。俳優が回ってくればね。うん、ここ見かけばっかりし。あくもう少しで修学旅行じゃん。修学旅行より最高のしてます。そうね、でも夏休み。1ヶ月福島に行く。新選組の行ったり。新選組って昔のおまわりさんなんだよね。うん、一発目に釣れたとビールいい？じゃあ、アクアジが釣れたらママにビール。え、レオツ釣れたらこのビールで。うん、ママにビール。え、無理でしょ。ハモ。え、え、嘘。ガチめにハモいる。全然引いてない。可愛いかかもよ。でも、来てるかも。え、パパ、頑張って。全然引いてないけど。いい、待ち、あれ、赤もそじまで信じて。ガチ遅い。おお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 お俺ないの？切る。あ、え、すごい。嘘。濁りすぎて見えない。怖い。え？気をつけて。来る来る。貝だ。おっと、何タコじゃね。リリースだ。でっけえ岩。ほんとだ。でっけえ岩についてたタコが来たんだよ。あ、早く釣ってイカ、ここで焼きたいな。紹介します。じゃーん、我が城です。おお。熱々だ、そんまり。うわ、で焼くイカをね。イカ炭かかってる。一気にテンション、ハイテンション。あ、終わった。うわ、もうめっちゃいい匂いしてる。本当だ、やば。いや、今日マジで激渋だな。この一杯が最後の一杯になるのかって感じだよ。これ一杯だけって悲しいぞ、めっちゃ。そりゃじゃんけんでしょ、さすがに。お前なんで釣れたと思ってんの？いや違うよ、パパがここに連れてきたから。
そしてママが充電してくれたから投稿機を。これについてどう思います？近くの3人。えら、じゃあレオとパパとママってことでいいってことね。ついわ。なんで、え、お前が3人って言ったんじゃん。めっちゃ偉いわ、それ。焼けたんじゃないかな。勝利なし。あ、ほんと。うまっ。めっちゃうまい。これこれ味あるよちゃんと。屋台と同じだこれ。かわいそう。一つをさみんなで一口ずつくるくる回すんだよ。あいつがつらねえから。あでもねこでもね喋ってばりでよ。うん。めっちゃうまい。あーよかった。すごい。どっちがやるの？うん。食えばわかる、うん、釣りたてじゃなきゃ味わえないと思う。このうまさ弾力っていうか、あちっちゃいのにさ肉厚に感じるな。そうそうでコリコリコリっていうかさ、うん、こんなん食べるわけないよ。ああうまっ。今日は悲しい悲しい結果に終わってしまった。何が悲しいってさ、もうイカが終わりなんじゃないかと思うと悲しいよな。うん、ワンちゃん濁ってるからっていうのもあるかもしれないけど。あ、それもあるけど、そもそも最近超感があってないんだよね。そんな雨降ってたっていうのもあるけどね。はあ、今日はいっぱい、アクアのいっぱい、そして焼いてくれて本当美味しかった。アクアありがとうね。次は私たち何を釣ればいいの？終わったもん。終わったよ。釣り YouTuber 終了のお知らせ。うん。今日は早々と切り上げます。こんなところで粘れるもんか。おお腹もペコペコだ。おイカ1個っていうか4分の1じゃ足りない。あまあでもタコを2匹釣れたのは一応釣れたか。うん、キープはできません。9月でしょ、うん、9月になったらいいんだよね。待ち遠しいね。待ち遠しい。じゃ帰ります。ありがとうございました。焼肉キングの立ち回り完全にミスった。期間限定冷麺4杯いっちゃったもんだって。やばい。パウンドご飯行って石焼きビビンバ食ってるから。うわ、肉食ってないやん。前歯なかったから冷麺飲んじゃったんだよ。噛まずに。あのね、キングの店員さんマジで噛み対応だった、うん、焼肉ポリス。焼肉ポリス。ジュースこぼしてあの店員さん呼んで拭いてもらったんだけど、気を使わせないようにいろんなこと話してくれて、うん、それだけでもなんかすごい優しいなって思ったんだけど、違うスタッフがすかさずこぼしたドリンクの代わりを持ってきてくれたんだよね。中でさ、タブレットが滑ってパパ落としちゃってガチャンってまたドリンクこぼしたんだけど、その時も結構滑りますもんねみたいな、なんか拭きますねってこう事務的に拭くんじゃなくてめっちゃ声かけてくれて、全然気にしなくていいよみたいな雰囲気でやってくれるのが、いや本当スタッフの教育がマジで行き届いてるっていうか、なかなか多分あれぐらいスタッフ教育できてるとこないよ。あの優しくしてるとちょっとこれは。いやそうそう、なんかね。ということで次も多分イカ会になるのかな、まあ、天気噛み合んなかったらもしかしたら手だなとか、そんな感じでご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。